後藤林業、後藤亮さん。阿蘇で林業を営む父の背中を見ていた若者が、学生時代にアルバイトとして仕事を手伝ったことをきっかけに後継ぎとなる。時には山を下り、地元の学校に林業の PR 活動、草原維持活動のために自ら危険な場所でのわち切り作業を買って出ることも。阿蘇の広大な山林に関わることで、地域への貢献や水資源の保全につながっていることに誇りと自信を持っている。僕は家がだいたい親父が始めたこの林業っていう仕事だったんですけども、まあ、僕は高校大学と熊本市内の方に進学してまして、本当に親の仕事を見て抵抗がやっぱりあったっていうことが正直なところで、林業に対して。それでもやっぱり兄弟、僕は弟がいるんですけども、やっぱり誰かが阿蘇に残らなきゃいけないっていうような、やっぱこう意識がずっとあって、とたまたま僕は大学4年生の時に親父から手伝いに来いって形で、アルバイトがてらで始めたのがこの林業に初めて足を踏み入れたきっかけで、そのまま農業と林業を一緒に家業も親父と一緒に、とは従業員さんたちと一緒にやり始めたのが、もう僕の本当に大きいその志があったわけじゃないんですけども、うん、そのままそれがもう僕の動機って、そういう形になります。やっぱり親父がしている林業を見て、やっぱりきついなとか、もう本当に多分一般的なイメージを僕ももちろん持ってて、で確かにこれを一生の仕事にしていくつもりは僕もないなって、うん、これで飯食っていこうという気持ちは本当にもうさらさらなくて、うん、でもやっぱりやり始めると、まあ、やっぱり自分の時間をすごいこう有効に使える、融通が利く仕事じゃありますし、まあ、その中でやっぱりやるからにはやっぱりこういろんな同業者の方いっぱいいますけども、やっぱり負けたくないっていう気持ちはもちろん、うん、出てきたんで、だんだんとそうやって一つやっぱ自分にこう自信がついていくと同時に、やっぱりこう上を目指したり、こう前を、林業に対して前を向けていけたのかなっていう、そういう感じです。僕たちは自然が相手なんで、無理に自然にこう抗うって抵抗することをせずに、やはりこう自然の中に自分たちの生活を合わせていって、うん、その中で有効な時間を使ったり、こうちょっとこう無理して頑張るところは頑張ったりとか、うん、そういうなんかちょっと他の普通の一般の仕事の方とは違う仕事のやり方っていうかですね。だけど僕よく言うんですけど、ほら自然に従事しますって、うん、そういう言い方で自分たちが自然の方に合わせていくっていうようなスタンスで多分毎日今やっています。うんって思いますって、やっぱ気負わないっていうのが一番かなって、うん、自分自身のことももちろん大事ですし、そのやっぱり仕事としてのやっぱりそのビジネスとしての面ももちろん大事だけども、やっぱりその相手はもう大きい自然だから、やはり自然にそのリズムを合わせるって、うん、その中で自分たちができることをやるって、うん、そういうとこかなと思います。僕もあんまりこう難しい話は分かんないんですけど、もう僕たちみたいにこの林業に携わる人がいなくなったら、もう簡単に本当に山が荒れてしまう、はい、もうそれがやっぱり本当にほら山が手入れしてあるから、その例えば水資源がちゃんと今阿蘇に豊富な水資源がある、もうそれはもう分かってることなんですけど、やっぱりこの前の災害なんかもそうですけども、やっぱりこの外輪山の中に住んでるやっぱ僕たちとしても、やっぱり山が荒れれば荒れるほど
それだけ本当に土砂災害が増えたりとか、まあ結果的にそういうことにやっぱつながっていって、まあ本当もう大きいこと僕本当全然わかんないんですけど、やっぱりいいことではないなっていうのはやっぱ思います。それはまあ僕多分これは結果的だとはもちろん思うんですけども、もう本当にただ僕一人の人間の力なんか、そんな自然の前ではそういう大きい、もちろん大きい、全然大きいものじゃないんで、ただ僕たちが例えば木を切る、で木を山を手入れする、それが本当に水資源にちゃんとつながっていく、まあ、それで農業がきれいな水で行える、そしてそれがこう川に流れ て今度海の資源までこうつながっていくって、まあそのサイクルの中に自分たちがそのこの雨が降った後のその山の中に身を置いて生業としてるって、結果的になんか一つなんかその自然にちゃんとそのサイクルに携わっているなっていうことに関してはもう本当になんか誇らしいなっていう気持ちは持ってます。やっぱり一つの課題としては自然に従事していく人がもう減っているっていうことはもう誰もが知っている課題であって、やっぱり農業林業もう阿蘇やっぱりもう自然に従事していく人をやっぱり増やしていくことかなって、まあ、そのために何ができるかっていうのは多分もういろんな多分分野の方だったり今いっぱい考えてくれてると思うんで、僕たちはやっぱりその現場に生きる人間としてやっぱりそういう人たちがこう飛び込んでくれるその仕事を続けていくことが、まあその飛び込む場がなかったらもうダメだけですね。やっぱ僕たちはもう粛々とその自分たちの仕事をやっぱり続けていくことが一つこう何かこれがまたこういう人間がいっぱいいたら役に立つんじゃないかなとは思うし、まあこれからの阿蘇はやっぱりまあ自分のビジョンっていうか、まあ自分の人生とか生活をやっぱりもう一応踏まえた上での、ただやっぱり自然に従事していく中でもうちゃんとそこで生活ができて、そしてその余力で地域貢献なり結果的に自然のためになることがやっていけたら、まあそういう人生を送っていけたらいいなって思います。僕は多分いろんな人に生かされてるって思うんですけど、もうそれがもう自然にももちろん生かされてますし、いろんな人の縁でいろんな人にも恵まれて生かされてるってもちろん思いますけど、もうただ言うのはすっごい僕今楽しいです、生きてて